皆さんまず理解をして、まず運命というものは宇宙に決めてるから、自然の中に決めてる、自分の生命いつか生まれる、いつか死ぬことを大切で、運命決めてるんですよ。逃げても逃げても逃げられないことを運命と言います。だからそのこそこの時代に皆さんに言いたいことは、まず怖くしないこと、どうせならば堂々に行きます。どうせなったら、ね、恐怖心はできた時に免疫力一気で下がる。これは本当の話。恐怖心は本当に人間体はダメになっちゃう。腎臓まずダメになる。腎臓ダメになることの体制は体は強になっちゃう。強になっちゃう。睡眠が深くならない。腎臓ダメになったら肝臓ダメになる。肝臓の中に痰があるの。痰も弱くなって。人間が毎日心配で心配で生きてる。心配で心配で生きてることはイコール死の中に基盤できてる。だからこそはこの時代の中に僕の言葉よく聞いてください。まず運命を信じて、自然を大事にして、運命を信じて生きるうちに、まず恐怖心をなくす。恐怖心なくすだけで周りに影響も変わる。だからそういうことに対して今日は人類で真実、人間なぜ弱くなったことに対して、なぜ弱くなった、今日はもう僕割り切って言っちゃう。僕割り切って言っちゃう。人間実際に世の中に、ね、皆さん全人類の教育方法、人間に与えるものは全部抑えるだけ。積極も考えてない、抑えるだけ。だからコロナウイルス時代にとっては皆さんマスク、マスク外出ない、いろんなことをやってることが大切。皆さん考えてる、マスク、マスク外出ない、マスク本当に効くか。マスク一生懸命やってる人間がいっぱい感染されるからさ、だから人間はね、分からないから、とりあえず何とか形しなければならない人類なの。実際にうがい、うがいことね、うち帰ってうがい、お風呂こと、ロードのうがい、お風呂こと、手洗うこと、これはすごい大事だ。必ず外を出かけすると菌がもらうんですよ。行くな、トイレ行ったり、いろんなこと、ご飯食べたりさ、みんなご飯食べてマスク開けた時よ。そうすると開けたら人間考えてみて、一人人間と無数の人間当てるから、リスクすごいよ。外食ということは、もし心配になったら、外食になったら1回だけはマスク1000回よりがね、強いよ。マスク1000回やっても外食1回で終わってるよ。しかし、日本の中に外食を抑えることができる、できないでしょう。ビジネスキャンセルできる、できないでしょう。だからこの時代にどうやって生きることを皆さん考えてよくわかるよ。みんな形やってるの。いや、マスクマスクマスクやってるから、ご飯食べた時にみんなこの空気だけ誰か一人あったら終わってるや。マスクに頼ること、考えること、安心することはダメですよ。まず心を強くなって免疫力高める。よく太陽の日が当たる。気持ち解放するように運命が素直に受ける。そして本当に日常生活の中に免疫強いものを食べる。例えば生姜とかニンニクとか類似そういうもの、殺菌のもの、あとのことこの辺懸命的に体力を作る。そのこそは今まで体操1回、コロナウイルスの時に3回やってもいいよ。いいし、汗をよくかける。血の循環が良くなる。肺は強くなる。肺活力が良くなる。カルシウムも強くなる。睡眠深くする。